その光、その音だけは一生涯忘れまい。言葉は鮮明に。とう、あなたが私のマスターか。映像が摩耗していく代わりに今も克明に刻んでいる。一体どれくらい歩いたのだろう。心を鉄にするんだ。そうしたら苦しくなくなる。これは誰のものだったか。ねえ、シローはどうするの？あれは誰が言っていたのか。鉄の心は不力の証。誰に理解されなくてもたまに見返りがあれば嬉しかった。でももう一度彼女に会いたい。なるほど。あの強情の娘が負けを認めるわけだ。あんたは名乗るほどのものじゃない。私のことは花のお兄さんとでも呼んでくれたまえ。私はもう報酬を受け取った。これは君と彼女のものだ。彼女をよろしく。待って。ああ、そう。確かに一つ忘れてしまったものがある。あの町は、あの戦争、後が会いたい、会いたい、会いたい、会いたい。ただいま、セイバー。はい。おかえりなさい。